今日は11月15日の木曜日です。洋梨を書きます。まず洋梨の真ん中のところを、枝のところを書きましょう。洋梨のデッサンができましたので、彩色に入ります。黄緑の色を全体に塗ってみましょう。これに黄土色っぽい感じのベースをずっと置いてみます。下の方が少し影があるようですので、ちょっと濃いめのグリーンにしてみましょう。今日は洋梨の下に影が見えていますので、少し洋梨に影を入れていきます。洋梨のこの端がもう少し黄土色をしてますね。ここに黄土色、ちょっと取ってみましょう。枝のところをちょっと、コピーもしました。これで洋梨の絵が仕上がりました。